はい、どうも、白熊先生です。今日はですね、オリエンタルラジオの中田敦彦、まあ、あっちゃんいますね。武勇伝だったりとかね、パーフェクトヒューマンで紅白出たりとか、まあ、すごい活躍してますよね。そのあっちゃんがですね、最近 YouTube チャンネルに力を入れ始めた結果、なんとですね、1日1万人くらいのペースでね、今チャンネル登録者数がですね、激上がりしてるんですね。で、そのために今回はね、中田敦彦が一体どんな戦略を取ってるのかっていうことについて、まあ、詳細プラス、そこからわかるですね、彼らのですね、頭の良さっていうことについてね、話していきたいと思います。まずですね、あっちゃんといえばですね、皆さん、まあ、武勇伝でデビューしてね、一気に大ブレイクして、でそこからちょっと正直加工してきたんですけど、まあ、クイズだったりとかチャラ男だったりとかね、まあそれはチャラ男は相方の方ですけどとか、まあ、もしくはそのパーフェクトヒューマンでね、紅白までのし上がったっていう方なんですよ。でですね、そもそも彼っていうのはものすごくですね、トライアンドエラーを繰り返して成長してきた方なんですね。これどういうことかと言いますと、まあ、言ってみたらですよ、言ってみたら言っちゃ悪いですけど、オリエンタルラジオ自体が本当の意味で面白い芸人ではないわけじゃないですか。例えばですけど、もう剛腕くらいに面白い芸人いますよ。例えばブラマヨだったりとかね、千鳥だったりとか最近だったりとか、そういう面白い芸人なんていくらでもいるわけじゃないですか。でその中でぶっちゃけオリエンタルラジオが真正面から戦って勝てますかって話なんですよ。勝てませんよね。じゃあどうしたかっていうと、あっちゃんは自分たちが勝てる部分を探して、そこに集中して努力するっていう戦法で勝ち上がってきたんですね。まあ言ってみたら武勇伝なんかもそうですよ。ね、武勇伝なんてあれ NSC っていうね、お笑いの養成所時代からあったネタなんですよ。でそこで一気に売れたわけですよ。言ってみたら養成所時代っていうのは基本的に、ま、やっぱみんなね、コントだったりとか漫才とかしがちなんですけど、そこからリズムネタをやるっていうね。しかもあのリズムネタってどうですか、ものすごく完成度の高いリズムネタですよね。あのまあ見てるか、まあ見てたことある方だったら思い返してほしいんですけど、まあ完成度が高いっていうのは面白いっていう意味合いじゃなくて、言ってみたらそのパッケージ化がすごいされてるっていう、一番最初のところからボケが途中で入って、途中でなんかこう、なんかパントマイム的な動作が入って、最後ペケポンでね、ビシッて決めて終わるみたいな、本当に一つの曲みたいな感じで、すごくパッケージ性があって、完成度が高い感じだったんですよね。で、その結果、ものすごい売れた。いや、真正面から漫才戦ったって勝てないって分かったわけですよ。だからこそ、ああいう戦法を取って、まあ、結果めちゃくちゃね、大ブレイクしたわけですよ。で、その後人気がなくなった後もね、言ってみたらあっちゃんは、今その時テレビが大のクイズブームだったわけですね。だったら、じゃあ自分もクイズを勉強しようってことで、めちゃくちゃ勉強して、クイズ番組に出まくったりとか、ね。で、その後もね、武勇伝ですね。武勇伝がもうこのままで人気なくなってきたと。でも自分たちはもう一花探したいと思った時に、パーフェクトヒューマンだっていう形で、ああいった歌ネタをさらに進化させたみたいなね。もうあれは歌なのかネタなのかみたいな感じで、まあ賛否両論も起きましたけど、結局それもあっちゃんの、まあ、計算通りなわけですよ。まあ、だから彼っていうのはものすごく頭が良くて、どういう風にしたら自分の能力でも戦えるかってことを、戦える場所をちゃんと選んで、そこで一生懸命努力して勝ち上がってきた人なんですよね。はい。でもっていうとですね、オリエンタルラジオっていうね、コンビ名もそもそもなんでつけたかっていうと、オリエンタルとラジオっていう全然関係ないことを引っ付けて、グーグルだったかヤフーだったかの検索した時にゼロ件だったらしいんですね。それはそうですよ。この世にない言葉ですか。だから何が言いたいかっていうと、この世にない言葉をね、自分たちのコンビ名につけることによって、定期的に検索した時にね、検索件数が出たとしたら、それは全部自分たちのことになるじゃないですか。だって自分たち以外にその言葉が存在しないわけですから。だからそういう風に簡単に、自分たちの今の知名度を測れる方法として、オリエンタルラジオっていう名前をつけたらしいんですね。まあ、そこまで考えてるわけですよ。すごいですよね。はい。でそんなあっちゃんがですね、 YouTube にですね、何年か前くらいかなからちょっとやってたんですよ。でその YouTube でやってるその戦法っていうのを、まさにトライアンドエラーね、いろんなことに挑戦して自分で勝てる場所を見つけていって、そこで一気に集中していくって戦法なんですね。で僕はですね、一応何年か前からあっちゃんの YouTuber 一応見てたわけですよ。でそこでは何をしたかっていうと、例えばですけど、そのオリエンタルラジオがね、さっき言った、パーフェクトヒューマンで売れたじゃないですか。で今あっちゃんはその後ですね、ファーストっていうその、パーフェクトヒューマンをやったレディオフィッシュ以外の、まあ、男の子の何人組がくらいのイケメンのね、ダンスボーカルグループみたいなやつのプロデュースもしてるわけですよ。そのファーストの、まあ、オーディション的な映像だったりとか、ファーストの PV だったりとか、まあ、言ってみたら、レディオフィッシュ&、ファースト的なチャンネルをやってたわけですね。で、その中でコラボとしてフィッシャーズに出てもらったりとか、まあ、いろいろやってたわけですよ。ただ、正直、僕見てて明らかに思ったのが、伸びが悪かったんですよね。伸びが。まあ、言ってみたらあれじゃないですか、レディオフィッシュって一時期ものすごい人気で、紅白にも出ましたけど、まあ、言っちゃ悪いですけど、ちょっとどんどん人気がね、まあ、下がってきちゃったわけじゃないですか。それに伴って、あからさまに再生数も減っていったんですよね。で、そのうちに、まあ、更新するのも少なくなってきてみたいなことが起きてたんですよ。でこのままじゃダメだと思ったのか知りませんけど、次に、あっちゃんが何をしたかっていうと、あっちゃんはですね、オンラインサロンを始めたんですね。オンラインサロン、
で、そのオンラインサロン向けの YouTube チャンネルに変えてきたわけですよ。中田敦彦のチャンネルみたいな感じで作ったわけですよ。新しいチャンネルを。で、そこでは何をしてるかっていうと、言ってみたらそのオンラインサロンを増やすための、まあチャンネルみたいな感じなんですよね。うん。例えばですけど、今オンラインサロンではこういうことをしてるとか、こういうプロジェクトが今進んでるみたいな感じのことを、まあ YouTube で毎日ね、あんまりその、なんていうのか、編集もしてない感じの、まあラフな感じなんですけど、それどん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 更新するみたいなのをやってたわけですよ。うん。ただ、それも途中でやめるんですね。なぜならば、あんまり伸びなかったから。うん。で、今度はじゃあ何をしだしたかっていうと、中田敦彦 YouTube 大学っていう名前のやつを始めたわけですね。これは何かというとですね、あっちゃんはですね、今、東京のですね、私立の方が、とにかくすごい頭のいい、まあいい感じの大学で、偏差値の高い大学で、講師の授業までやってるんですね。というわけで、そこに特化して YouTube 大学みたいな感じで、その中でですね、自分の何かしらの知識を教えるみたいな。例えばですけど、起業家っていうのは、ね、あの人も言ってみたら起業家ですから、今あっちゃんっていうのは起業家としていろいろやってますからね、服売ったりとか、要はアパレルブランド的なことやったりとかね、まあ、さっき言ったオンラインサロンもまさにそうなんですけど、だからその起業家的な話をしだしたわけですよ。うん。例えばですけど、起業家っていうのはね、成功率が 6% と言われるけど、でも実はでみたいな動画上げたりとかね、もしくはやりたいことがあるのに親から反対された、でもこういう時はそういう考え方をし、こういう考え方をしたらどうだいみたいな、いわゆるその知識だったり考え方を与える、まさに YouTube 大学で学校みたいな動画を始めたわけですね。ただこれも正直そんな伸びてなかったんですよね。この段階でチャンネル登録者数がですね、確か 1.5 万人くらいだったんですよ。で、1個の再生回数が2000から3000くらいっていう、まあ正直あっちゃんっていうそのね、有名人の規模から考えるとなんかあんま伸びてないなって感じだったんですね。うん。でも僕はそれでも一応見てたわけですよ。あ、今こんな感じのことやってるんだ。へぇ、やることがどんどん変わるな、なんて思いながら見てたんですね。うん。で、そんな中でついにですね、あっちゃんがですね、最高の手段というか、ゴールを見つけるわけですよ。それ何かっていうと、エクストリーム授業なんですね。これ何かというですね、あっちゃんっていうのはそもそもですね、プレゼン能力が異常に高いんですよ。あれありますよね、都市伝説。都市伝説の番組って今、半年に1回くらいかな、のペースでテレ東とかやってますけど、そこでちょっと一時期あっちゃんがめちゃくちゃ、その都市伝説をですね、面白く分かりやすく解説してませんでした？5分くらいかけて。うん。で、あっちゃんっていうのはそういう風にプレゼン能力が異常に高いんですよね。要は何か伝えたいことがあるときに、それをまとめて、いかに相手に分かりやすく伝えるかっていう能力がすごく高いわけですよ。だからですけど、例えばですけど、オンラインサロンの中とかでも結構いろいろ喋ってるんですね。例えば、そのプレゼン塾みたいな感じで、そのプレゼンの仕方をね、オンラインサロンのメンバーに教えたりとか、そのことに関して講演で実際に全国回ったりとかしてるわけですよ。なんか、中田敦彦の伝える力みたいな感じで、うん、まさに自分の得意なことに特化して、それを仕事にしてたわけですね。で、それを授業に応用したわけですよ。うん。つまりエクストリーム授業って何かっていうと、歴史の授業だったりとかね、大航海時代のなんとかとかね、鎌倉時代のなんとかみたいな、それぞれの時代においてのね、授業を2、30分くらいでまずギューってまとめた、すごく分かりやすいプレゼン授業動画を始めたわけですね。うん。まあ、だから言ってみたら勉強系 YouTuber みたいなことを始めたわけですよ。そしたらこれがですね、大ヒットしたわけですよ。さっきも言いましたけど、チャンネル登録者数が 1.5 万人くらいで、数千再生くらいだったね、まあ、YouTube がですね、ぐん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 再生数が伸びて、10万、20万再生のものがガンガン出てきて、今ですね、登録者数もですね、28万人かな、そろそろ30万人いくくらいまでいったんですね。うん。で、一時期なんて、1日に1万人ペースくらいで登録者数が増えてたんですよ。うん。まさに、自分に得意なものに特化した瞬間、一気に伸びたんですね。だから僕は、その、今までずっと YouTube の遍歴を見てたからこそ、この伸びが出た時、うわ、さすががあっちゃんだなって思ったんですよ。だから言ってみたらまさにトライアンドエラーですよね。とにかくいろんなことに挑戦、自分にできること、ひたすら挑戦。でも挑戦して結果が出なかったらやめる、挑戦して結果が出なかったらやめるって感じで、どんどんやめては新しいことを繰り返していく中で、そのうちこれだっていう一個がバーンって見つかって、ガチンって歯車がはまった瞬間にギューンって伸びたっていうね。うん。まさにトライアンドエラーが実を結んだって感じなんですよ。うん。で、この戦法っていうのは、言ってみたら、一番最初に話した、そのオリエンタルラジオが売れた流れと本当に一緒ですよね。うん。その漫才だったりとか、そういうものじゃ勝負できないから、歌ネタをやったりとか。ね。芸人としてのバラエティの立ち回りで勝てないからこそ、クイズを一生懸命勉強したりとか。まさに、真正面からぶつかっても、その人たちに勝てないんであれば、自分に何ができるのか、自分に特化した得意なものを見つけて、そこを一点突破で戦うっていうね、それを探す作業みたいなの
がまさにその YouTube でもオリエンタルラジオという芸人的な活動でもね、この共通している部分ですよね。はい、まあ、そんなわけですね、このあっちゃんのですね、そういうのに特化した能力って本当すごいと思うんで、まあ、今後どうなるかね、すごいあの、僕としても気になるところなんで、中田敦彦をね、今後も追い続けようと思ってるというお話です。はい、まあ、そんなわけですね、この話にちょっとも共感してくださった方、よかったら高評価、チャンネル登録お願いします。どうもありがとうございました。